タイパ最強は数学科だと話題になっている。これは先日 X にて投稿されたものであるが、効率や生産性とも言い換えることができるタイムパフォーマンス。そのタイパを極めし者によると、数学科にいるので 500W で6分温めれば良いものは18万 W で1秒温めれば良いと計算でき実行できるとコメントしネットをざわつかせた。その反応とは、物理化学工学の学科ではない弱点はら重度の理論治療、男の料理屋根、ガスコンロで火を強くすれば時間が短縮できると思い込んでるけといったやゆる声のほか、数学ってすげえという文系丸出しの反応も見られた。そこで最もリプランをざわつかせ天才と崇められし者はこう言った。マイナス500 W で温めれば6分前に温まっているのではと。